はい、チャオトゥッティー、ソウのリョウジ、パスタマニアリョウジです。今日は春なんでキャベツを使ったパスタにしちゃおうかな。ってんで、材料これですね、春キャベツね、柔らかいよ。から、これはシラスです。桜エビ、あとはまあネギとかちょっと醤油隠し味ですね。あとアンチョビを使います。パスタは今日は、ツルツルのパスタですね。これは業務用サイズなんだけど、まあ、ディベラっていう会社、南の方だね。だいたいこれは乾麺を使うのは南の方が多いです。で今日も例によって 2.5 人前ぐらいかな。まあ、この乾麺ってやつはちょっとまあ黄色っぽい、まあ、バリラなんかがそうだよね。まあそれが代表的なメーカーですけど、これだいたい 1.7 ミリぐらいだから、まあ、ちょっとコリコリシコシコしたような感じのパスタが作れます。でこれまたこういっちゃうね。さてで、これはね、入れ時間が確か8分なんで、8分タイムオイルでガーリックオイルにしちゃう。まあ、オイルはたっぷりめね。ニンニクを混ぜれます。で、冷たい状態でこれ入れるってね、まあ、大体こう 教科書ではそう書いてる。まあニンニクはねやっぱ焦げやすいんですよ。だからすごく丁寧に火を通さないとダメです。そうしないとやっぱ焦げちゃったニンニクってあんまり美味しくないよね、やっぱね。で今火にかけてますけども、まあ、これちょっとこうフツフツしてきたら弱火にこう落としてじっくり火を入れていくか、そういう感じですね。でこのパスタが茹で上がるまで7分しかないからその間にこのソースを作るっていうことになります。この辺りみんな面倒くさくてレトルトとかこうに走っちゃうでしょ。レトルトははっきり言ってね、レトルトシューっていうさ、レトルトの独特の香りがあります。で、保存料とか増年なんとかとかもうわけわかんないやつが山ほど入ってるんで、まあ基本的にその美味しい料理食べようと思う人はレトルトに走っちゃダメよね。でまずはこのニンニクで、ガーリックオイルに状態にするってことになります。ちょっとこう傾けるといいんだよね。それをだんだんこれがきつね色こうなると、このアンチョビだね、このキャベツとアンチョビが結構主役 で準主役がこのシラスと車エビ、あ桜エビだ車エビじゃねえ車エビはでかい桜エビねになってきます。まずはじゃあね、桜エビから桜エビとシラスからいっちゃうかな。まずはこうシラスを入れちゃう。で次に、桜エビも入れちゃおう。でそこにキャベツね。春キャベツはね柔らかいからね美味しいんだね。でちょっと火を強くして炒め始めます。でアンチョビはね切ってもいいんだけど切らなくてもいいです。で結構溶けてきちゃうんで、まあ、こんな感じね。これはもう素人のまんま食べてもらいたいのためにこう生でこう入れますけど、ただ味付けだけだったら別にペーストでもいいんですけど、こうやってこうキャベツとアンチョビの相性っていうのがとてもいいので、あえてこうやって丸まま入れちゃいますね。あまりこの形が崩れないように優しく優しく、塩気がもうアンチョビとシラスと桜エビから出てくるんで、あえて塩気は足さない方がいいと思う。まあ胡椒ぐらいだね。これ例によって4色のブラック、ホワイト、ピンク、グリーンペッパーのミックス。
して、ほぼもうソースが終わりなんで、ちょっとだけお塩入れるね。ちょっと、こんなちょっと隠し味です。火を止めて、で半分ぐらいこのネギをね、まあ、ちょっと和風になりますけど、あとは飾りで使います。これで大体今、ね、で最後ちょっとこれ汁気がないので入れ汁を多少足します。で入れ汁をちょっと足しながらこう入れるか、少しだけ足します。足しすぎダメよ。ちょいで足んなければ足していけばいいんですよ。煽りって結構めんどくさいよね。まあでもこの煽ることによってやっぱりよく混ざってくれるんで、これはマスターしておいた方がいいよね。この昔はねだいぶこれ苦労しましたよ、混ぜ合わせに。これ煽れないんだよね。あ、そっか、砂で練習するのかとかさ、いろいろと試してはしましたが、まあ、これでも大丈夫、はい、で完成です。最後ちょっと味見させてもらいますね。うまくできてるかどうか。オートボーン、うわ、うまいわ。醤油とかね、本当は本当にそんなたくさんいらない。こうキャベツのパスタとかってね、こう和風になりがちだよね、どうしてもね。しかも桜エビとかイタリアないし、いませんよ桜エビ。ということでこれにネギを散らして完成です。塗りとか加えてもうまいよ、和風で。あのもみ塗りとかね、刻んで加えてもうまいね。オッケー、完成しました。食べようか。ああ、春だね、やっぱね、キャベツはうまいよ。うん、なんかいい感じですよ。うん、むちゃうまやば、これやばいわ。うん、いや、これね、割れながらすごい、これうまいんですけど、あのお醤油もねちょびっとしか入れなかったでしょ。あれやっぱポイントだね、ちょびっとの方がいいです。いいね、これはワインが進みますね。なんかあのバーとかでさ、おつまみ系でこう出されてもこれ、うん、そのぐらいなんかこう完成度高いね。甘すぎる。ほんとな、これ。ねえ。キャベツも柔らかいんだよ。実はさ、さっきまで腹空いてなかったわけよね。うん、もう、食べたらもう止まんねえ、これ。いやー、これうまい。参ります。ってことでね、ぜひ、作ってみてくださいませ。春キャベツと、アンチョビ、副素材はシラスと桜エビです、ね、これを混ぜ合わせたちょい和風の、まあ、ペペロンチーノって言ったらいいのかね。ではまた、週 1,2 回はこれアップするんで見てくださいね。チャオチャオ、チャオチャオ。